これはね、ウイルス、清浄機って言うてね、まあ、空気中のね、ウイルスを清浄して、まあ、また出していくっていうね、装置になってます。まあ、電源はね、USB で、今ね、ちょっと2本挿してるんですけど、まあ、1本はね、こっちのファン。これなんか100均でね、売っとった携帯用のファンで、まあ、ここから今風が出てます。で、吸気はね、ここから入っていって、ここにね、UV LED っていうね、紫外線で、まあ、ウイルスとかね、菌とかを、まあ、幻滅できるちょっとライトをつけてます。まあ、この中をね、まあ、空気通って、ウイルスとかね、菌をちょっと、まあ、紫外線にね、当ててから出すっていうね、装置になってます。まあ、部品的にはね、そんな高くもないんですけど、まあ、ちょっとここにつけてるね、ちょっと蓄電コンデンサーっていうのがね、ちょっと高かったかなと思って、別にいらないんですけど、まあ、これは電源切った後でもね、若干動作するように、ちょっとここで蓄電もできるようにしてるんで、これなかったらね、まあ後のものだけで、大体まあ1000円ぐらいでね、作れますんで、まあもっとね、大量に部品買ったらもっと安く作れますんでね、まあいいんじゃないかなと思います。以上です。